はい、2016年ズルトレーダーのバイナリーオプションにおいて世界一になり1億円近く投資をしておりました世界バイナリーオプションスペシャリスト社の半間岩先生です。今回はですね、月曜日ということで11月もそろそろ真ん中になるんじゃないかという時期ですけれども、月曜日ですね、新しい施策方法を考えつきまして、今デモでトレードしております。今までのとちょっと簡単には壊すことできないんですけれども、紹介いたします。メインのパソコンでですね、メインのパソコンで GBP80JPY82.609%平均ピップス34ピップスのが出てます。これは分析用のパソコンですね。それでそのデータから、こちらですね、ユーロ JPY が82%で17個取引があって31点ピップスですね。のあと GBPJPY があるわけですね。これにてですね、このハイアンドローのデモでやってます。デモですので自動売買使ってます。ライブでは禁止ですので注意ください。手入力となります。で、こちらのように自動で動くようにしておりまして、ただいまの勝率ですね、真ん中のこちらのパソコンで、分析させたデータですね。まあ、これはここでやったんですけどね。で、表示されてます。この成績で投資するわけですけども、これは RSI のはダブルと肩寄せボリンジャーバンドを使ってます。RSI がね、2つあります。8周期、5周期で、15っていうのはアップが85ということですね。下が15ということですね。ダウンがね、これもそうですね。これもそうです。で、分析データは3ダブルまで RSI の分析してます。ちょっと処理が時間かかるんでダブルにしてます。トリプルは時間がかかるんでね、こちらの方で処理時間かかるので、で、まあ勝率80%以上で見て16個以上の取引数で投資させてます。で、こちらのピップスは10ピップス以上ということでやってますけれども、こちらの分析では変えまして30ピップス以上にしました。で、こちらで長い間分析させてですね、このように状況を調べるというわけですね。さあ、どうなんでしょうかということですね。この分析データですね。ということです。こちらはもうシグナル待ちですね。で、こういうシグナルでいいのかという、勝率80%以上の勝率をね、RSI のダブル分析と、肩寄せボリンバーバンドを表示させてます。この分析データですね。今までより繰り返しできないんでね、ちょっと考えさせられてます。そんなことですね。どうもありがとうございました。今週の、バイナリーオプションのスペシャリスト社の半間岩先生の投資方法の、試験、調整、仕事で、重大な仕事でございました。こんな時間ですね。ただいまね、12時14分、11月12日月曜日ですね。どうもありがとうございました。